本日7月1日より、アマトク PayPay キャンペーンがスタート。期間中、PayPay でのお支払いで、最大 10% のポイント還元。店内の比較製品をはじめ、材料や工具も大変お得にお買い求めいただけるチャンス。さらに、レザークラフト教室の費用も対象です。ぜひ、この機会に PayPay をご活用ください。